トーマス・エディソンはよく一つ優れたアイデアを思いつくにはたくさん考え出せとアドバイスしたという。確かにどんな革新者でも輝かしい道よりも袋小路を進んでしまうことが多いのだから、間違った角で曲がることを恐れていては決して面白い場所にはたどり着けない。そこで私は研究者になりたての頃、ニュートンの間違ったアイデアや無駄にした年月のことを片っ端から知りたいと思ったのだ。輝かしい成功を収めた人物でも時に間違いを犯したことを知って、私は気が楽になった。そんな私のような人間がニュートンほどの天才でさえ道を踏み外しかねなかったことを知ったら、ますます勇気づけられるというものだ。ニュートンは、熱はすべての物質を構成する微粒子の運動によって生じることに気づいていたかもしれないのに、自分が結核にかかったと思った時には、テレピン油とバラ水、蜜蝋とオリーブオイルからなる薬を飲んだ。その薬は胸の痛みや狂犬に噛まれた時にも効くとされていた。確かにニュートンは微積分を発明したが、それとともにエルサレムにあったソロモン王の失われた寺院の間取り図には、世界の終わりに関する数学的な手がかりが込められていたとも考えたのだ。なぜニュートンはこれほど大きく道を踏み外したのか。当時の状況を見ていくと、一つの要因が浮かび上がってくる。孤立だ。中世のアラブ世界は学問的に孤立していたせいで、悪い科学を大量に生んだが、それと同じことがニュートンの手足を縛ったらしい。ただし、ニュートンの場合には自ら孤立したのであって、宗教や錬金術に関する考え方は学問上の論争にさらされて、嘲笑されたり非難されたりしないよう秘密にしていた。オックスフォード大学の哲学者 W.H. ニュートン・スミスは、良いニュートンも悪いニュートンも、つまり理性的なニュートンも理性を失ったニュートンもいなかったという。ニュートンは自分の考えを公の場で議論して異議を唱えてもらうという科学の世界で最も重要な慣例の一つを怠ったために、道を踏み外したのだ。批判に対して神経過敏だったニュートンは、疫病の年に行った運動の物理に関する革新的な研究についても同じく人に話そうとはしなかった。ルーカス記念教授となって15年経っても、それは未発表で未完成のままだった。そのため、とてつもなく勤勉なかつての神童は、1684年41歳になってもなお、錬金術や宗教に関するまとまりのない大量の単身や小論文、未完成の数学論文が散在した研究、そしていまだに混乱していて不完全な運動の理論しか生み出していなかった。ニュートンはさまざまな分野で詳細な研究を行ったが、確実な結論に達したものは一つもなく、数学や物理学に関する数々のアイデアを残しただけだった。それはまるで過飽和溶液のように濃密ではあるが、いまだ結晶化していなかったのだった。当時のニュートンはそんな状況だった。歴史家のウェストフォールは次のように言っている。もしニュートンが1684年に文章を残して世を去っていたとしても、その文書から我々は一人の天才が生きていたことを知っただろう。しかし、現代の知性を作り上げた人物として称賛するのではなく、せいぜい数パラグラフで短く取り上げて成功できなかったことを嘆くくらいだったろう。ニュートンがそのような運命をたどらなかったのは、本人が自分の研究を仕上げて公表しようと決意を固めたからではない。1684年、ほぼ偶然のある出会いが科学史の筋道を変えたのだ。ある同業者とのやり取りが
ニュートンが必要としていた考え方と刺激をもたらしたのだった。もしその出会いがなかったら、科学の歴史と今日の世界は今とは全く異なっていて、ここまで良くはなっていなかっただろう。ハーレーとの出会い。史上最大の科学的進歩へと成長するその種が芽吹いたのは、晩夏の暑さの中、たまたまケンブリッジに立ち寄った一人の同業者とニュートンが出会った後のことだった。その運命の年の1月、彗星で有名な天文学者のエドモンド・ハレーは、科学に特化した影響力のある学術団体である王立ロンドン協会の会合で、当時物議を醸していた問題について2人の同業者と議論していた。遡ること数十年前に、ヨハネス・ケプラはデンマーク人貴族のチコ・ブルアエ1546から1601が収集したかつてなく正確な惑星のデータを用いて、惑星の運動を記述していると思われる3つの法則を発見した。惑星の軌道は太陽を焦点の一つとした楕円であると断言し、その軌道が従う法則を特定したのだ。例えば、惑星が軌道を一周するのにかかる時間の2乗は太陽からの平均距離の3乗に比例する。ケプラの法則はある意味では宇宙空間内での惑星の運動を美しく簡潔に記述していたが、別の意味では単なる観測結果に過ぎず、なぜそのような軌道をたどるかについては何一つ教えてくれない場当たり的な主張でしかなかった。ハレーと2人の同業者は、ケプラの法則は何かもっと深遠な真理を反映しているのではないかと睨んだ。特にもし太陽がそれぞれの惑星を引き寄せていて、その力は惑星までの距離の2乗に比例して弱くなる、逆2乗速と呼ばれる数式に従うと仮定すれば、ケプラの法則は全て導かれるのではないかと推測していた。太陽のように離れたところにある物体から全方向へ広がる力が、その物体からの距離の2乗に比例して弱くなっていくというのは、幾何学によって裏付けることができる。とてつもなく巨大な球があって、その中心に点のような太陽があるとイメージしてみよう。その球の表面上の点は全て太陽から同じ距離にあるので、他に何か理由がない限り、太陽の物理的な影響、いわゆる力の場は球の表面全体に均等に広がっているはずだ。次に、例えばその2倍の大きさの球を思い浮かべてみよう。幾何学の法則によれば、球の半径が2倍になると表面積は4倍になるので、太陽の引力は先ほどの4倍の面積に広がることになる。したがって、この大きい方の球の表面上のどの点でも、太陽の引力は先ほどの4分の1になると考えるのが理にかなっている。遠ざかるにつれて力が距離の2乗に比例して弱くなるという逆2乗速はこのようにして成り立つのだ。ハーレーと同業者たちは、ケプラーの法則の根底には逆2乗速が存在しているのではないかと考えていたが、果たして彼らにそれを証明することはできたのか。同業者の一人ロバート・フックは証明できると言った。もう一人、今日では建築家としての業績が知られているが、有名な天文学者でもあったクリストファー・レンは、証明を教えてくれたら賞金を出そうと申し出た。しかしフックは断った。フックは意固地な性格で知られていたが、証明を教えない理由として示したものは何とも怪しげだった。証明を公表しないのは、この問題を解けなかった他の人にその難しさを分かってもらうためだというのだ。
もしかしたらフックは本当にこの問題を解決していたのかもしれない。そして金星へ飛んでいけるような飛行船まで設計していたのかもしれない。いずれにしてもフックは決して証明を発表しなかった。それから7ヶ月たち、たまたまケンブリッジにやってきたハレーは、孤独なニュートン教授を訪ねることにした。するとニュートンもフックと同じく、自分はハレーの予想を証明できる研究を完成させているという。そしてフックと同じく、すぐにはそれを思い出せなかった。ニュートンは紙の束をあさったが、証明を見つけられず、後で探して送ると約束した。しかし何ヶ月経っても梨のつぶてだった。ハレーがどう感じていたか、ぜひ知りたいところだ。才気あふれる2人の人物にある問題を解けるかと聞いたら、1人は答えは知っているが教えたくないと言い、もう1人は要するに犬が宿題を食べちゃったと答えたのだ。レンも賞金を送ることはなかった。ニュートンは探していた証明を見つけたが、再度調べてみると間違っていた。しかしニュートンは諦めず、再びアイデアを練り直して最終的に証明に成功した。そしてその年の11月、ケプラーの法則は確かに引力の逆二乗速から数学的に導かれることを証明した。全9ページの論文をハレーに送った。その短い小論文には、軌道上の天体の運動についてというタイトルが付けられた。ハレーは感激した。そしてニュートンの論法は革新的だと考え、王立教会で発表したいと思った。しかしニュートンは乗り気でなかった。今ちょうどこの問題に取り組んでいるところなので、論文を発表する前に根本的なところをぜひ明らかにしたいというのだ。果たしてニュートンは本当にぜひ明らかにしたかったのだろうか。この先すさまじい努力によって、おそらくそれまでで最も重要な学問上の発見につながることになるのだから、この言葉は史上最も控えめな表現だったと言える。やがてニュートンは惑星軌道の問題の根底に、天界も地上も含め全ての物体に当てはまる運動と力の普遍的な法則があることを証明して、根本的なところを理解することとなる。それから18ヶ月の間、ニュートンは後にプリンキピアとなるその論文を拡充することに没頭した。まるで物理マシーンだった。それまでも何か問題に取り組んでいる時には寝食も忘れるのが常だった。ある話によれば、飼っていた猫がニュートンが手をつけなかった食事を食べて丸々と太ってしまったという。大学時代のルームメイトは、前の晩に部屋を出た時に見かけたのと全く同じ場所で、翌朝もまたニュートンが同じ問題に取り組んでいることがよくあったという。しかし今度はもっと極端だった。人とのつながりをほぼ完全に断ったのだ。めったに部屋を出ず、たまに外に出た時も大抵は大学の食堂へ行って立ったままで食べ物を一口二口かじり、すぐに部屋へ戻った。ついにニュートンは錬金術の実験室の扉を閉め、神学の研究も中断した。職務として講義は続けたが、どうも分かりにくくて誰もついていけなかった。その理由は後に明らかとなる。教壇に立つたびにプリンキピアの草稿を読んでいただけだったのだ。自由落下と軌道運動。確かにニュートンはトリニティカレッジの特別研究員に選出されてからの数十年間、力と運動に関する研究をさほど進めていなかったかもしれない。しかし1680年代には疫病が流行した1660年代当時よりもはるかに知性が高くなっていた。数学の能力もはるかに上がっていたし、錬金術の研究によって科学の経験も増えていた。
歴史家の中にはニュートンが運動の科学における最後のブレイクスルーを果たしてプリンキピアを書き上げられるようになったのは何年も錬金術を研究してきたおかげだと考えている人もいる。皮肉なことにニュートンのブレイクスルーのきっかけの一つが5年前にロバート・フックから送られた一通の手紙だった。フックは軌道運動は2つの異なる傾向の組み合わせとして理解できると提案していた。ある天体、例えば惑星が引力を及ぼす別の天体、例えば太陽の周りを円運動しているとしよう。また軌道運動しているその天体は直線上を進み続ける傾向を持っているとしよう。つまり雨の中でカーブを曲がりきれなかった車のように曲線の軌道から外れてまっすぐに進んでいくということだ。数学者はそれを接線方向の運動と呼ぶ。さらにこの天体は第二の傾向として軌道の中心に向かって引き寄せられるとしよう。数学者はその方向の運動を半径方向の運動と呼ぶ。フックは半径方向の運動の傾向が接線方向の運動の傾向によって相殺され、この2つが組み合わさることで軌道運動が実現するのだと論じていた。この考えにニュートンが共鳴したのは明らかだ。前に述べたようにニュートンは無用の本の中でガリレオの慣性の法則を発展させ、すべての物体は外部の原因すなわち力が作用しない限り直線上を運動し続ける傾向があると提唱していた。軌道運動をする物体の場合、軌道を外れて直線上を進むという第一の傾向はこの法則から自然と導かれる。で、そこに軌道の中心へ引き寄せる力を加えれば、それがフックが示した第二の不可欠な要素である半径方向の運動の原因となることにニュートンは気づいた。しかしそれを数学的に記述するにはどうしたらいいのか。特に逆二次予測という数学的な形式とケプラーが発見した軌道の数学的性質とどのように結びつければいいのか。時間を微小な間隔に分割するとしよう。それぞれの時間間隔内では軌道運動をする天体は接線方向に少しだけ運動すると同時に半径方向にも少しだけ運動すると考えることができる。この2つの運動が組み合わさると天体は軌道上に戻るが、軌道円上を出発点から少しだけ進んでいる。それが何度も繰り返されるとマイページの図のような円に似たギザギザの軌道が描かれる。このような軌道において時間間隔を十分に短くすれば、その経路を好きなだけ円に近づけることができる。ここで微積分に関するニュートンの研究が役立つ。もし時間間隔が無限小であれば、この経路は事実上円そのものになるのだ。これがニュートンの新たな数学によって可能となった軌道の記述である。接線方向の運動と半径方向に落下する運動とを組み合わせてギザギザの経路を作り、その極限的なケースとしてギザギザの直線部分が無視できるくらい小さくなるようにする。そうすればそのノコギリの刃のようなギザギザの経路が事実上滑らかになって円になるのだ。このような見方をすると、軌道運動は単にある中心に向かって引っ張る力の作用によって接線方向の経路から絶えず外れていくという運動に他ならない。ニュートンにとってその証明はいともたやすかった。自ら編み出した軌道の数学において向心力を逆二次予測で記述することで、ハレーの要求通りケプラーの3つの法則を導いたのだ。自由落下も軌道運動も互いに同じ力と運動の法則の実例であると証明されたことで、天界と地上は異なる世界であるというアリストテレスの主張は否定され、それがニュートン最大の勝利の一つとなった。ガリレオの天文観測では他の惑星も地球とほぼ同じ特徴を持っていることが明らかとなったのに対し、
ニュートンの研究は自然法則でさえ他の惑星にも通用し、地球という惑星に特有のものではないことを証明したのだ。しかし1684年になっても重力と運動に関するニュートンの洞察は落ちるリンゴの物語に描かれているような突然のひらめきといったものではなかった。重力は不変であるという重要な考え方はプリンキピアの走行を手直しする中で徐々に浮かび上がってきたらしいのだ。それまでの科学者はたとえ惑星が重力を及ぼしているとしてもその重力はその惑星の衛星だけに作用して他の惑星には作用せず、まるで各惑星はそれぞれ独自の法則を持った独自の世界であるかのように考えていた。確かにニュートンも初めは物体を地上に落下させる要因に基づいて地球が月に及ぼす引力も説明できないだろうかということしか考えておらず、太陽が惑星に及ぼす引力は考慮していなかった。結局この従来の考え方に疑問を抱いたことはニュートンの創造性すなわち独創的に考える能力の証である。ニュートンはあるイギリス人天文学者に1680年から1684年までの彗星に関するデータや木星と土星が互いに接近した際のそれぞれの軌道速度のデータを提供してほしい旨の手紙を書いた。そして極めて正確なデータに基づいていくつか面倒な計算を行い、それらの結果を比較することで同じ重力の法則がどんな場所でも、すなわち地上でもどんな天体の間でも成り立つと確信するようになった。そうしてそれを反映させるべくプリンキピアの文章を手直しした。ニュートンの法則の強みはその革新的な概念的内容だけではない。この法則によってかつてなく正確な予測を行い、それを実験結果と比較できるようになったのだ。例えば月までの距離と地球の半径のデータを用い、太陽の引力による月の軌道の歪みや地球の自転による遠心力、あるいは地球の形の完全な球からのずれといった細かい事柄を考慮することで、パリの緯度では静止状態から落下する物体は最初の1秒間で 4.58 メートル落ちるはずだと結論付けた。常に細かいことにこだわるニュートンは、この値は実験値と3000分の1以上の精度で一致すると報告した。さらに、金や銀や鉛、ガラスや砂や塩、水や木材や小麦など様々な物質を使って丹念に実験を繰り返した。そして組成に関わらず、また地上にあるか天界にあるかに関わらず、すべての物体は他のすべての物体を引き寄せ、その引力はすべて同じ法則に従うと結論付けた。ニュートンの法則。ニュートンが根本的なところを完成させた頃には、軌道上の天体の運動については、長さ9ページの論文から全3巻のプリンキピア、フルタイトル自然哲学の数学的諸原理へと膨らんでいた。プリンキピアの中でニュートンは、もはや軌道上の天体の運動を扱うだけにとどまらず、力と運動の一般的な理論そのものを再述した。その中核をなすのが力と運動量。ニュートンは運動の量と呼んだ。と質量という3つの量同士の相互関係だった。ここまではニュートンが苦労してその法則を導いた経緯を見てきた。そこで次にその3つの法則が何を意味しているかを見ていこう。第1の法則はガリレオの慣性の法則を改良したもので、ガリレオの法則に力が変化の原因であるという重要な考え方が付け加えられている。第一法則、すべての物体は与えられる力によってその状態を変化させられない限り静止状態または直線上の一様運動の状態を維持する。
ニュートンはガリレオと同じく直線上を一定の速さで進む運動が物体の自然な状態であるとみなした。今日の我々はそもそもニュートン的に考えるものなので、この考えがどれほど直感に反しているかを理解するのは難しい。しかし、この世界で観察される運動のほとんどは、ニュートンが示したようには進まない。落下するにつれて速くなるし、空気にぶつかれば遅くなるし、地面に向かって落ちながら曲線を描く。ニュートンはこれらの運動はすべてある意味逸脱した運動であって、重力や摩擦力など見えない力の結果であると主張した。物体が単独で存在すれば、それは一様に運動するはずで、経路が曲がったり速さが変化したりするのは、その物体に力が作用しているからだというのだ。単独で存在する物体がその運動状態を維持するという性質のおかげで、我々は宇宙探査をすることができる。例えば、地上から離れられないフェラーリは、4秒もかからずに速さ0から時速100キロまで加速できるが、空気抵抗や摩擦のためにその速さを維持するには、せっせとエンジンを吹かさなければならない。一方、外宇宙に浮かぶ宇宙船は、およそ10万キロごとに1個程度の分子とぶつかるだけなので、摩擦や抵抗を気にする必要はない。そのため、ひとたび宇宙船が動き出したら、フェラーリと違って減速することなく、直線上を一定の速さで進み続ける。エンジンを吹かし続ければ、摩擦によってエネルギーを失うことなしに加速し続けることができる。例えば、フェラーリと同じ加速性能を持った宇宙船を1秒間でなく1年間加速させ続ければ、光の速さの半分を超えられるはずだ。もちろん、現実的にはいくつか問題がある。例えば、搭載する燃料の重さとか、後ほど説明する相対論効果といった問題だ。また、ある星にたどり着くには、うまく狙いを定めなければならない。恒星系はあまりにバラバラにしか存在しないので、宇宙船をランダムな方向へ向けると、平均的には別の恒星系に遭遇する前に、ビッグバン以来光が進んできた距離を超えてしまうことになる。ニュートンは他の惑星への訪問については想像していなかったが、力が加速を引き起こすという主張に基づいて、第2の法則として、力と質量と加速度の間の関係を定量化した。現代の用語では、運動の変化は運動量の変化、すなわち質量と加速度との積を意味する。第2の法則、運動の変化は加えられる原動力に比例し、その力が加えられる直線に沿って起こる。赤ん坊を乗せた乳母車を押したとしよう。摩擦を無視できると仮定した上で、この法則によれば次のようになる。赤ん坊が乗った重さ30キロの乳母車を1秒間押したところ、時速8キロになったとする。代わりに、10代の少年が乗った重さ60キロの乳母車を同じ速さで動かすには、2倍の力で押すか、または2倍長く押し続けなければならない。やはり摩擦を無視したとして、重さ340トンのジャンボジェット機をその1万倍の力で押して、時速8キロで加速させるのは難しいが、幸いにも1万倍長く押すのは忍耐さえあればできる。1万秒、つまり2時間47分だけその力を維持できるなら、満員のジャンボジェット機を乳母車のように動かすことができるのだ。今日では、ニュートンの第二法則は F=ma、 力は質量と加速度との積に等しいと書かれるが、方程式の形で表されるようになったのは、ニュートンの死後かなり経ってから、つまりニュートンがこの法則を示してから100年近く後のことだった。
第3の法則は、宇宙全体での運動量の合計は変化しないというものである。運動量は物体の間で移動することはあり得るが、増えたり減ったりすることはあり得ない。今日存在する運動量の合計は宇宙が誕生した時と同じだし、宇宙が存在し続ける限り変化しないのだ。重要な点として、ニュートンの説明によれば、ある方向の運動量とそれと大きさが等しく反対方向の運動量を足すと合計の運動量はゼロになる。したがって、ある物体がニュートンの第三法則を破らずに静止状態から運動状態へ変わるには、別の物体がその反対方向に運動を変化させて相殺させなければならない。ニュートンは次のように表現している。第三法則、どんな作用に対してもそれと大きさが等しく反対方向の反作用が存在する。なんということのないように聞こえるこの文は、銃弾が前方に発射されれば銃は後方へ動くことを表している。スケート選手がスケートで氷を後ろに押し出すと自分は前へ進む。くしゃみをして口から空気を前へ吐き出せば頭は後ろへ動く。学術雑誌スパイン脊柱に掲載されたある論文によれば、その加速度の平均は地球の重力加速度の3倍になるという。そして宇宙船が後方のロケットから高温のガスを噴射すれば、真空中に吐き出したその高温のガスと大きさが等しく反対方向の運動量で、宇宙船は前方へ加速する。プリンキピアでニュートンが示したこれらの法則は単なる抽象的な概念にはとどまらなかった。その少数の数学的原理を使って現実世界の無数の現象を説明できるという事実を、ニュートンは説得力のある形で証明したのだ。この応用法の例として、ニュートンは観測されている月の運動の不規則性が重力によってどのように生じているかを示し、海の潮汐を説明し、空気中での音速を計算した。また春秋分天の再三運動が月が地球の赤道の膨らみに及ぼす重力の効果であることを証明した。驚きの偉業で世界中がまさに仰天した。しかし、ある意味もっと印象的なのは、この法則に実用上の有効性の限界があることをニュートンが理解していたことである。例えば、この運動の法則は身の回りで起こる現象をおおむね見事に禁止しているが、絶対的な意味で成り立つのは空気抵抗も摩擦もない理想的な世界だけであることをニュートンは認識していた。ニュートンの天才たるゆえんは、ガリレオと同じく現実世界に存在する無数の複雑な要因を見抜いて、それをそぎ落とし、もっと基本的なレベルで作用する簡潔な法則を白日のもとにさらしたことにあったのだ。自由落下について考えてみよう。落下する物体はニュートンの法則が示す通りに加速するが、それは最初のうちだけである。真空中で落とさない限り、やがて媒質が作用して加速しなくなる。なぜなら、媒質中を物体が速く落下すればするほど、1秒あたりに衝突する媒質分子の数が増え、また衝突も激しくなるため、その分受ける抵抗が大きくなるからだ。落下する物体が速さを増すと、やがて重力と媒質による抵抗との釣り合いが取れ、それ以上は速くならない。その最高スピードを終端速度という。終端速度の大きさと終端速度に達するまでにかかる時間は、物体の形と重さ及び媒質の特性によって変わってくる。真空中で物体を落とすと、1秒ごとに時速35キロずつ速さが増していくが、空気中を落下する雨粒は時速約24キロに達したところで、それ以上速くならない。
ピンポン玉の場合にはその速さは時速32キロ、ゴルフボールでは145キロ、ボーリングの玉では560キロ。人間の終端速度は手足を広げれば時速約200キロ、身体を小さく丸めれば時速320キロ、空気の薄い超高高度から飛び降りれば音速である時速1225キロを超えることができる。2012年、ある恐れ知らずのオーストラリア人がまさにそれを成し遂げた。高度3万9000メートルの気球から飛び降りて時速1358キロを達成したのだ。2014年にアメリカ人のアラン・ユースタスがさらに高い地点から飛び降りたが、同じ速さには到達できなかった。ニュートンは空気の性質に関する知識が十分でなく、このような終端速度を導くことはできなかったが、プリンキピアの第2巻では、今述べたような自由落下の様子を理論的に説明している。ニュートンが生まれる少し前、哲学者で科学者のフランシス・ベーコンが、自然の研究はほとんど成功していないと書いた。ニュートンの死から数十年後、物理学者で聖職者のルジュル・ボスコビッチは、それとは対照的に次のように書いている。力の法則が分かっていて、ある瞬間におけるすべての点の位置と速度と方向が分かれば、そこから必然的に起こるすべての現象を予測できる。この2つの時代の間で人々の見解を大きく変えたのがニュートンの力強い精神である。ニュートンは科学に関する当時のいくつもの重大な謎に正確で深遠な答えを与えることで、100年間のうちに自分が携わらなかった分野でも新たな前進を可能にしたのだ。プリンキピアの出版。1686年5月19日に王立教会はハレーが印刷費用を負担するという条件でプリンキピアの出版を許可した。ハレーはその条件を飲むしかなかった。王立教会は出版には携わっていなかった。1685年に出版業に参入して、魚の歴史 The History of Fishes という本を出したが、その刺激的なタイトルをよそにあまり売れず大損を出していたのだ。財政が厳しくなった王立教会はハレーに初期としての年50ポンドの給料を支払うこともできず、代わりに魚の歴史を何冊も現物支給するくらいだった。そのためハレーは教会の条件を受け入れ、プリンキピアは翌年に出版されることとなった。出版費用を負担したハレーは事実上ニュートンの出版社だった。またプリンキピアの非公式の編集者で販売者でもあった。ハレーはプリンキピアを当時のあらゆる代表的な哲学者や科学者に送り、イギリスでこの本は爆発的な人気を博した。すぐにその噂はヨーロッパ中のカフェや知識人の間にも広まった。まもなくニュートンは人類の考え方を一変させる本、科学史上最も影響力のある本を書いたことが明らかとなった。これほどの適応範囲と奥深さを持った著作は誰一人予想だにしていなかった。ヨーロッパ大陸を代表する評論誌のうち3誌が書評でプリンキピアを称賛し、うち1誌は想像できる最も完璧な力学が記されていると評した。啓蒙運動の偉大な哲学者だが数学者でないジョン・ロックでさえこの本を理解しようと決心した。ニュートンはアリストテレスの定性的な物理学という古くからの帝国をついに転覆させ、今やニュートンの研究が科学の進め方の模範になったと誰もが認めるようになったのだ。プリンキピアに対する否定的な反応があったとしたら、それは主にこの本の中核をなす考え方が全てニュートン一人によるものではないと訴える人たちからのものだった。
ドイツ人哲学者で数学者のゴッドフリート・ヴィルヘルム・ライプニッツは、独自にだがニュートンよりわずかに遅れて微積分を発明し、ニュートンは手柄を独り占めにしようとしていると主張した。実際にニュートンはそのつもりだった。辛辣なニュートンは、どんな時代にも神の知識を解読する者は地球上に一人しかいないはずで、今の時代にはそれは自分だと信じていたのだ。またロバート・フックはプリンキピアを世界創造以来自然における最も重要な発見と呼んだ上で、ニュートンは自分から逆二乗速の重要なアイデアを盗んだと厳しく非難した。逆二乗速の数学を導いたのはニュートンだが、基本的なアイデアは自分のものであるというフックの主張もある程度は正しかった。さらにニュートンは超自然的なオカルト的パワーを世間に広めようとしていると批判する人もいた。なぜならニュートンの言う重力は離れた場所に作用し、質量を持つ物体は真空中を一見何の伝達手段もなしに遠く離れた物体に影響を及ぼすからだというのだ。この最後のポイント、特にニュートンの言う重力の影響が瞬時に伝わるという事実にはアインシュタインも頭を抱えた。ニュートン理論のこの側面は何者も光より速くは伝わらないとするアインシュタインの特殊相対論と矛盾していた。アインシュタインは批判するだけでなく実際に手を動かし、この問題を解決してニュートンの重力理論に取って代わる独自の重力理論、いわゆる一般相対論を作り出した。しかしニュートンの時代、重力が離れた場所に作用するという考え方を批判する人はその代わりとなる理論など持っておらず、ニュートンの異議用の科学的パワーを認めるしかなかった。この批判に対するニュートンの反応は1670年代前半の自らの工学の研究に対する敵意への反応とは全く違っていた。当時はフックらの脅しに屈し、世間から身を隠して人とのつながりをほとんど断ち切るしかなかった。しかし今度は最後まで研究を完成させて自分の成し遂げたことの重要性を完全に理解していたため、論争に真正面から立ち向かった。批判する者に対しては必要で手厳しい反撃を加え、手柄をめぐる論争についてはフックやライプニッツが世を去るまで、さらにはその後まで攻撃を続けた。オカルト呼ばわりされたことに関しては次のような言葉で否定した。私はこれらの原理をオカルト的な特性ではなく自然の一般的法則、未だ発見されていない原因を介して現象として姿を現す真理であると考えている。プリンキピアによってニュートンの人生が変わったのは学問の歴史上大きな転換点として認められたからだけではなく、注目にさらされてふさわしい名声を獲得したからでもあった。ニュートンは以前より社交的にない、また過激な神学研究にはそれから20年間ほぼ手をつけなかった。錬金術の研究も諦めはしなかったものの慎んだ。このようにニュートンが変わり始めたのは1678年3月、偉大な著作を書き上げて間もない頃だった。かつてなく大胆になったニュートンはケンブリッジ大学と国王ジェームス2世との政争に加わった。イングランドをローマカトリックへ改宗させようとしていた王はケンブリッジ大学に圧力をかけ、ベネディクト会のある修道士に通常の試験やイングランド教会への宣誓なしに学位を与えさせようとした。しかし大学は拒否し、それがニュートンにとって転機となる。この論争に加わったニュートンはケンブリッジ大学の中で傑出した政治的人物となり、1689年には大学評議会で
国会議員の一人に選出されたのだ。どんな記録から見てもニュートンは国会のことにはほとんど関心がなく、冷たい隙間風に不満を訴えただけだった。しかし徐々にロンドンが好きになり、知り合った有力な知識人や資本家の多くから称賛を浴びるようになった。そして1696年、ケンブリッジで35年間過ごした末に学者としての生活を捨てて転身した。その転身によってニュートンは名声のある地位から造幣局理事というロンドンの比較的下位の官僚職へ移った。しかしロンドンの魅力に取りつかれていたし、50歳をとうに過ぎて自分の知力が衰え始めていると感じてもいた。さらに大学の給料にはうんざりしていた。以前は高級だと思っていたかもしれないが、造幣局理事になれば400ポンドに上がるのだ。またイングランドを代表する知識人らしく、うまく政治工作をすればより高位の造幣局長官が空席になった時にその地位につけると思ったようで、実際に1700年に造幣局長官となった。その新たな職の収入は平均1650ポンド、一般的な職人の給料の75倍で、ケンブリッジでのかつての給料がかなりみすぼらしく思えるほどの報酬だった。結局ニュートンはそれから27年間にわたってロンドン社会でのより良い生活スタイルを喜んで続けることとなる。ニュートンはまたかつて自分の大作を出版した組織の頂点にも上り詰めた。1703年、フックの死を受けて王立協会会長に選出されたのだ。しかし年齢と成功を重ねても人柄が丸くなることはなかった。王立教会を強権的に支配し、無私領や無作法の気配を少しでも見せた会員を会合から追い出したりもした。また発見の手柄を他人と共有することもますます嫌うようになり、立場を使って意地悪いさまざまな策略を講じて自らの優越性を主張した。ニュートンの先見性。1726年3月23日、王立教会の日誌には次のような記録が書き込まれた。アイザック・ニュートン卿の死去によって会長職が空席となり、本日は会合は開かれなかった。その数日前、ニュートンは84歳で世を去っていた。ニュートンは重い慢性の肺の炎症を患っていて、しばらく前から死を予期していた。他にもさまざまな病気を患っていたが、それらは錬金術師特有のものだった。何百年も後に頭髪を分析したところ、鉛やヒ素、アンチモンの濃度は正常の4倍、水銀は15倍だった。しかし死の間際の診断は膀胱結石だった。激しい痛みだった。ニュートンの運命はガリレオとは全く対照的である。ニュートン流の科学が成功を収めたことで、科学の新しい考え方に対する教会の抵抗は何年かの間に弱まり、イタリアのカトリック教徒の天文学者でさえコペルニクスの説を教えるだけでなく、さらに発展させられるようになった。ただし、カンザス州の学校教師が進化論について教える際に求められているのと同じく、これは一説に過ぎないと繰り返し明言しなければならなかった。一方でイングランドでは科学が産業を支えて人々の生活をより良くする可能性を秘めていることが明らかとなっていった。科学は実験と計算に基づく守備一貫した文化へと発展し、少なくとも社会の上流階級では極めて立派な営みへ成長した。さらにニュートンの晩年にはヨーロッパの文化もアリストテレスやプトレマイオスといった古代の大家の考え方であれ、あるいは宗教や君主の権力であれ、権威に反対することを重んじる時代に入りつつあった。
ガリレオとニュートンに対する評価の違いをこの上なく物語っているのが二人の葬儀の違いである。ガリレオは慎ましい密葬しか認められず、埋葬を希望した教会の目につきにくい隅に葬られたが、ニュートンの遺体はウェストミンスター寺院に清掃安置され、埋葬後には巨大な記念碑が建てられて、台座の上に置かれた石棺に遺体が納められた。石棺にはニュートンの数々の大発見を象徴する道具を持った何人かの少年が浮き彫りで彫り込まれ、墓碑には次のような言葉が刻まれた。ここに眠る勲爵士アイザック・ニュートンは神に近い精神力と独自の数学原理を持って、惑星の軌道と姿、彗星の経路、海の潮汐、光線の違い、およびそれまで他の学者が想像もしなかった生み出された色の特性を探求した。勤勉で聡明で誠実な彼は、自然と古代と聖書の説明の中で、自らの哲学に基づいて神の権威は強大かつ善なることを証明し、福音書の純粋性を独自の形で表現した。これほど偉大な人物が存在したことを人々は喜んでいる。彼は1642年12月25日に生まれ、1726年3月20日に世を去った。ニュートンの生涯とガリレオの生涯をつなぎ合わせると160年を超える。二人はいわゆる科学革命の大半を目撃し、多くの点でそれを推し進めた。ニュートンは長い研究人生の中で、自らの運動の法則と自ら発見したたった一つの力の法則、重力を記述する法則を用いて地球と太陽系に関するさまざまなことを教えてくれた。しかしニュートンの野心はそのような知識をはるかに超えるところにまで及んでいた。化学反応から鏡による光の反射まで、自然のすべての変化は究極的に力によって起こると信じていた。さらに物質を構成する微小な粒子、古代からの原子の概念をニュートンなりに解釈したもの、同士に作用する短距離の引力や反発力をいつか理解できるようになれば、自分が導いた運動の法則だけで宇宙に観測されるあらゆる事柄を説明できるようになると自信を持っていた。今日ではニュートンに先見の明があったことは明らかだ。原子同士の力を理解するという言葉で表現されたニュートンの先見性は極めて的を得ていた。しかしその理解は250年後まで成し遂げられない。それが理解されると、原子を支配する法則はニュートンが作り上げた物理学の枠組みには当てはまらないことが分かった。それらの法則が明らかにしたのは、我々の感覚による経験を超えた新たな世界、人間が想像するしかできない新たな現実だった。その現実はあまりに風変わりな構造をしており、ニュートンの有名な法則を丸ごと捨てて、ニュートンにとってはアリストテレスの物理学よりさらにキーに見えたはずの新たな一連の法則に置き換えなければならなかったのだ。